紀元前197年のイベリア半島大々が、ヒスパニア・キテリオル緑が、ヒスパニア・ウルテリオル。ヒスパニア・ウルテリオルは、ヒスパニアに置かれたローマ帝国の属州の一つ。向こう側のヒスパニア、遠い方のヒスパニアを意味する。大まかには、今日のグアダルキビール川流域であり、首都はコルドゥバだった。カルタゴノバより北には、ヒスパニア・キテリオルがあり、ヒスパニア・キテリオルは、こちら側のヒスパニアを意味する。セゴビアの水道橋アウグストゥスによる属州再編後のヒスパニア第二次ボエニ戦争中の紀元前209年、大スキピオはイリパの戦いでカルタゴ人に勝利し、手中に収めた町をカルタゴノバと命名した。このローマ軍の勝利により、ローマはカルタゴ人のヒスパニア南部での進軍を阻み、エブロ川までのイベリア半島地中海岸を手に入れた。第二次ポエニ戦争終結から4年後の紀元前197年には、ヒスパニア・キテリオルとヒスパニア・ウルテリオルという二つの属州が設立された。紀元1世紀末、アウグストゥスはヒスパニアの属州を再編成した。ヒスパニア・ウルテリオルをヒスパニア・バエティカと改称し、ヒスパニア第3の属州としてヒスパニア・ルシタニアを新設した。ありがとうございます。